今日の目標。コーナーでコースを意識する。今日の目標。腰を渡して今日の目標。コーナーでちゃんと真下に足を上げる。今日の目標。ちゃんと地面を捉える。今日の目標。リズムを作って滑る。はいよ。よし。
You said